絶滅宣言からの衝撃。生き残っていた動物たち。ノーザンフェアリーノースノボーバンド。1980年代にはわずか35頭しか確認されず絶滅寸前でした。しかし徹底した保護活動により2021年には300頭以上に回復。人の努力で絶滅の淵から救われた代表例です。ナイトパロット。オーストラリアの幻の鳥で75年以上姿が見られませんでした。ところが2013年生きた個体が発見されます。夜行性で隠れる習性を持つため今でも正確な個体数は不明。保護のため生息地の場所さえ秘密にされています。ラットカンガルー。1930年代以降絶滅と考えられていましたが1990年代に西オーストラリアで再発見。菌類を主食とする珍しい有袋類で現在の個体数はわずか60頭未満。世界で最も希少な哺乳類の一つです。あなたはどの再発見に一番驚きましたか？コメントで教えて。